来赤い砦のことか。ああ、今や猛虎の巣さ、あいつら捕虜を狂わせてる。叫び声で眠れやしなかった。もう安全だ、どこかへ逃げろ。死ぬかと思った。
Samurai, por que te tosa?島に送った石膏を全て切ったぞ。コトゥンハーンは死んだ。あやつの兵も敗れた。明日幾千もの武士が息に集う手はずだ。くっ、命までは取らんぞ。苦しかったの。せばよかろう。客を害しはしない。義務でない。まだ先は長い。
て潰れんぞ。とうに潰れておるではないか。さあ己の霊魂を地の底へ送ってやる。己が先祖の裁きを受けるがよい。ユナ、来るなと言ったはず。ちゃんと聞くと思ったの？そこらの船を借りたんだ。どうした？何かされたの？大田家族の長に飲まされたようだ、毒を。あいつらが戻る前に薬師を探そう。太刀はどこへやった？近くを探してみなよ。大高と猛虎兵はどこだ？さっき外に火をつけたんだ。あいつら調べ。さて行くぞ。こっち。幾年も過ぎたが、境取りでは無事であった。ここのこと父が建てた。そりゃそうだ。猛虎に抗ってる連中はいるのかね？どうであろうな、知らん。味方はいないってことか。ああ、境家への恨みも深い。助けを得るのは難しいな。お父上のおかげ。この門を開けるよ。他の侍はいつ着きそう？他の侍？誰にも伝えておらん。石川先生にさえ。父親はここで死んだの？いや、谷で不意をつかれた。あんたもいたんだね。こっち。どっち？この向こうに渓谷が。そこから逃げよう。なるほどね。先に行って。父親を不意に失って、その辛さ抱えきれた。気に辛く思う。崖を降りられるね。ねえ、何が見える？なぜ手を貸さなかった？父上、見殺しにしたの。お助けしたかった。見てたんだね、殺される様を。何か妙だ。これも毒の。心の目は開いたか。この幻は始まりに過ぎぬ。我が助けなくては恐怖と苦痛の海に沈む。我が先導を務めよう。うちに秘めたる罪を清め、生まれ変わるがよい。我が樹脂、誰もが通ってきた道だ。そうして島を我らがものとし、己の父の意志を継ごう。息の海賊を残らずなぶり殺せ。父の無念を晴らすのだ。
陣どこにあるんだ。父上、哀れなく父を亡くし魂がさまよっておる。我が子に全てを授けたかった。だがこやつは武士になれよ。か弱い。そこは危ない。こっちだ。今参ります。父の疑いを己自身が証明したのだ。武士なら父を見殺しにするはずがない。父上の亡骸を乗せて船で対馬に戻った。生き恥をさらして堺の家は耐えてしまう。父は己を連れたくはなかった。己がおるだけで家名が汚されるからだ。嘘だ。陣急げ。お待ちを。父上、してやられた。全て賊どもの計略。我が兵が撃たれる。父上、己が父を死なせた。違う。お前は死ぬのが主上のためだ。父上、生きてるか。近くにいる。ひとまずここから離れるぞ。まだ青ざめてるな。しばらく休め。何者だ。答えよ。その言葉つき、ここじゃ通用しない。対馬だと思うな。幻が何を言う。太刀を抜け。切って確かめてみるか。代わりに答えよ。露の森の戦はどちらが勝った。戦の前、10日以上雨が降って、大水で侍も島の者も死んだ。どちらも負けだ。俺からも聞かせてくれ。侍が息で何してんだ。大鷹が対馬に石膏を送り、俺はその所業を見た。奴らを止めねばならん。では毒のことも知ってるんだな。あの毒はこの身に回っておる。さりとて気は確かなのか。そんな手だ。いかほどで毒は消える。消えねえ。おそらくは。では耐えるほかない。猛虎はいつからおる。ひと月だ。俺の仲間は抗ってるが、ほとんどの奴らは殺された。俺も手助けする。大鷹を退けよう。侍が賊を助けるって。大鷹を倒すためだ。名を言え。陣、槍川の手だ。しばらく考えさせてくれ。槍川の陣殿。答えもせずに立つのか。生き残りを探すのさ。あんたも正気づいておけ。話がしたかったら西の浜辺にある小屋に来な。その前に毒で潰れてなきゃいいけどな。潰れぬ。
気を休めてから天蔵に会おう。大高族から息を守らねば。でも父の死から目を背けてきた。またしても逃げるとあらば幻影は膨らむ一方。己一人で父の死と向き合えるのか。知恵あるぞ。魂を常闇に沈めたくはなかろう。幻まだ聞こえるか。撃ってこい。エルデイアシグラッチサモライ。いつまで逃げ回っておるのだ。父の仇どものため己を辱めるか。おい、ウドクッチャハルタ、あっち。アレクも父に逃がさった。Person who niggin hurt all. Intercept all that hurt you. Kishe. Han. Be away. Ah!
始めた。イオはクロードを殺したのか。二人は見つめ合いながら。もし腕に覚えがあるならば、こっちへ来い。戦いたいのか。さあどうかな。あんたは猛虎の敵か味方か。敵だ。それだけ知れば十分。侍がまた来た時のために修練場を作ったんだ。来たのは猛虎だったかな。稽古していくか。全ての灯籠を素早く射抜くだけだ。馬上から幾人もいてきた。灯籠など造さないな。当てりゃいいだけじゃない。速さも肝なんだ。いつでも弓を取れ。
たっぷり積んでそうだ。一度だ。柱には世話になってるな。これはダメだな。そうだな、的を侍だと思え。俺は騙されてる。日もまとう岩羽根も静けき水に思い沈まる。お優しいこと。
元服されてもまだ岩にはなれるのですね。